さあ、隠れて。ねえ、アシュレイ。あ、やばいやばい、隠れて隠れて。私だよ、ダンだよ。マシュ、隠れるんだ。ピート掘って、わらわら。よし、隠れたな。どうぞ、ダン。よーし、るい。こんにちは。パパから聞いてるかい？うん、カバン見つけてくれたの？ああ、見つかったよ。昨日カバンはこれかい？ドゥルルルン。あ、これだ。じゃあこのカバンを受け取ってくれ。うん。テーブルの上に置いておく。保安官だよな。ああ、もう見つかんねえかと思ってたんだけど、ラッキー。センキューダン。よっちゃう、君のカバンが見つかって。直接渡せばええやん。カバンの中身を確認してくれ。あった。何が入っているのかな。ピンキーラビットの絵のついた白いカバンがある。お、財布、財布残ってる。免許証っぽいのある。スチューデントって書いてるから学生証かな。支払いは任せろ、バリバリ。財布の中には20ドルと学生証が入っている。これはポーチ。これはヘアスプレーか。接点復活剤なんかは持ち歩かないよね。コンテストのチラシだ。ビーザバンド、アメリカンバンドコンテスト。200ゼロ円か。オリジナル曲で参加してゲットザチャンス。ゲットザチャンス。パクろうぜ、あいつらの曲。ピンク色の MP3 プレイヤーに入ってたやつ。着替えだ。これあれじゃねえ、初代のアナザーコードの時の服じゃねえ。これこの頃着てないのに持ってきたんだ。接点復活剤って持ち歩くどころか普通の家に置いてないと思います。あ、レトロゲーやる家には基本だぜ。ピックケースがない、残念。で、一通り調べたよね。じゃあ何がないかダンに報告しておこう。どうしたんだい？ピックケースがなくなってるの。ピックケース？どこで見つかったの？この近くの空き地だよ。空き地？そうなんだ、あんなところにあるなんて。あんなところとは？君のカバン最初に見つけたのは私じゃないんだ。ボブが見つけたんだよ。ボブ？また新しいキャラが。先生、まずあんなところってどんなところ？建設中のコテージ。あー、建設中止か。建設中じゃない。まずボブって誰？レストランのマスター。あー、なるほど。もしかしてロータリーの先にある。ロータリーという字がロリータに見えて仕方ありません。ヒロシです。うまいハンバーガーを食べさせてくれる店でロビンズ博士もよく食べに行くようだよ。ハンバーガー？ あ、それは違う。建設中止のコテージって、ボブ勘弁してくれよ。はっはっは。前にここのリゾート会社があったことを話したろ。クルソーリゾートの方？そうだよ。リゾート開発が中止になった時に建設中のコテージがあってねと、工事現場がまだ残っているんだ。そこで見つかったのさ。君のカバンを盗んだ犯人の目的はどうもわからないな。ピックケースが目当てだったのかの、心当たりはないかい？ねえよ。一応探してみるが、見つかるかどうかはわからないな。まあピックは消耗品だし、諦めろ。カバンありがとう。まあ狙ってたのは間違いなくペンダントだからね。そうだ、ここに置いておこう。その方が安全だ。テディベア汚れちゃったな。 アイテム整理。コンテスト大丈夫かな。楽譜かな。ペンダントはどうなってんだ。
ペンダント今親父が持ってるはず。あ、お土産だ。お土産大量に買ったぞ。割らないように気をつけなきゃ。むしろ今まで割れてなかったんだよ。帽子、色違いで買ってもよかったかな。Tシャツもしかしたらパパの方が似合うかも。お前どんだけ買ってんだよっていう。お、あ、これで全部か。ジェシカが帽子かぶるかな。お土産の人形が置いてある。キッチンに置いてくれるかな。洗えよ。うん、大丈夫だな。よし、じゃあまた真っ白に。真っ白2階に上がったの。こっち、こっちか。お土産を置くね。大人買いしちゃったからしょうがない。カバンも受け取った。犯人はわからないけどね。コテージにあったって聞いたよ。なんだかおかしな気がする。どうして取られたんだろう。財布はなくなってないからお金目的じゃないし。20ドルとか子供の小遣いだからね。さすがにそれはちょっと。はっ、またトリップしてたのって。あ、テーブルの上に置いたけど。今回はトリップじゃなくて考え事だけどね。僕火事あったところで見たの。このカバンだったよ。カバン見つかってよかったねって。ピックケースなくなっちゃったんだ。ピックケース？あれがなかったら困るの。コンテストに出なきゃいけないのに。コンテスト？コンテストに出るの。アメリカンバンドコンテストに。アメリカンバンドコンテスト。バンドやってんの、アシュレイ。どんなバンドやってるの？ギターとピアノの2人組。ギターとピアノか。ロックじゃないのか。まさかギターじゃないよねって。まさかって。私はギター。隣のクラスの男の子。ピアノ男なんだ。アレンジがすごく上手くてね。本気でミュージシャン目指してるんだよ。どうなんだろう。別々に活動してたんだけど初めてユニットを組んだの。その子が書いた曲に私が詞をつけてコンテストに出るんだ。そうなんだ。優勝したらメジャーデビューのチャンスがあるのよ。本気でミュージシャンになりたいの。本気なのか、アシュレイ。ミュージシャンになって自分の曲をみんなに聴いてもらって大きな会場でライブをやりたいんだ。そんな夢みたいなことを本気で思ってるんだ。夢みたいなことですって。ん？ちょっと気になること言ってたんだけど、まさかギターってどういう意味？だってアシュレイってギターって感じじゃないから。感じじゃない、全然分かってないね。ギターを弾くとこ見たらびっくりするわよ。そんなに上手いの？まあね。夢みたいなことって本気で思っちゃいないの？ミュージシャンなんてそんな簡単に。お前大人になると夢がなくなる、どうたらこうたら言ってたじゃねえか、マーシュ。まあね、テレビに出るぐらい有名なミュージシャンになりたいのよ。そんな夢みたいなことを叶うわけないもん。ずいぶん意地悪だね。でもね、私がギターで成功することよりあんたのお父さんがロトで3億当てたことの方がよっぽど夢みたいな話だから。だってパパ言ったもん。僕に言ったんだ、パパの夢は叶わない。言っちゃ悪いけどロトで3億当たった時点で夢叶ってるレベルだからな。ほんと、うぜえ、マシュー。夢は叶うって信じてる。そうだよ。マシューは大きくなったら何になりたいの？なりたいものぐらいあるでしょ。あるけど言いたくない。教えてよ、私も話したんだから。野球選手、それともパイロット、それともユーチューバー。最近の子供の夢、第3位ユーチューバー。笑わせてくれる。じゃあ何？公務員。僕科学者になりたいんだ。よかった、ユーチューバーじゃなかった。ちなみにパパの夢は何だったの？
ジュリットレイクを素敵なところにして会社を大きくしてお金持ちになって僕とママとケリーを幸せにすることだよ。当たった3億で企業を始めなかったら多分一家族分ぐらいは十分死ぬまで暮らせたと思うよ。起業して失敗しちゃったけどさ。アシュごめんね、パパの夢はもう叶わなくなった。パパは無理な夢を見てみんなを不幸にしてたんだ。あ、そう言われるとうん、わかるわ。親父に弟子入りしよう。で、科学者になりたいの？ノーベル賞を取るような科学者になりたい。すごい夢じゃねえか。すごい夢だよ。だからそんな夢きっと叶わない。夢は叶うんじゃない、叶えるんだ。夢が叶うかどうかなんかやってみなきゃわかんないよ。夢が叶わなかった人もマシューの夢が叶わないって思うことはないよ。マシュー、私だってミュージシャンになる、そんなに簡単じゃないことぐらいわかっているのさ。でもやってみたいんだ、夢はきっと叶うって信じてね。やってみなきゃわからないことは結構あるのさ。夢を夢と言っているうちはうんたらかんたら。きっとなれるよ、ノーベル賞を取る科学者にね。無責任だなこいつ。アシュレイ、何？さっきはごめんね、ギター似合わないなんて言って。いいよ気にしてないから。めっちゃ気にしてたじゃねえかよ。それってどういうこと？時々言われるの、ギターが似合わないって。そうなんだって。これからいっぱい練習してかっこよくギター弾けるようになるんだって。頑張ってねアシュレイ。僕もいっぱい勉強してすごい科学者になるから。でもその前にパパに会いたい。前を向け、マシューよ。パパのことを探せんぞ。パパの行方を探すんじゃ。ねえマシュー、パパの行方、手がかりを探してみた。場所はどこなのか教えて。調べたところはキャンプ場の近くの廃屋、鉱山跡、隠れていた古い民家と人魚の像、そしてボートハウスさ。調べてないところはパパの会社があったところにも行ってみたんだけど、うん、コテージの先をずっと行ったところにパパの会社があるんだ。そこに行こうと思ったら土砂崩れ、調べられなかったんだ。フェンスの中に入れなかったから。あと時計台は調べてない。そうだ、私のカバンが見つかったところに行ってみよう。建設中止になったコテージ、クルーソーリゾートが建設していたらしいよ。何か手がかりが見つかるかもしれん。ピックケース、どこかに落ちてるかもしれないから。そうだね、自分のことがやっぱり大事なんだアシュレイは。よし、じゃあ行きますか。水質調査の続きするとか言ってたのにもう目的変わっちゃったんだけど。ちょっとチェック。ライアンの子でやる、あの右上のところかな。ちょっと正面ルートで行ってみるか。ダッシュで、ここからここじゃないよね。もっと、おお、あそこ地崩れしてる。もうこの辺完成してるもんね、明らかに。ドアが開いてるか確認しやがった。インターホン鳴らすの？出ないね。ピンポンダッシュとかすんなよ。もう16歳なんだから。ああ、ここは誰も借りてない。こっちの奥かな。あれはジョン・スミス、人魚像のところにいた人だ。ん？携帯だ。あ、私だ。ちょっと隠れて、気づかれないように。ガバガバだな。黒服だ、わらわら。マイクか、どうした？システムのトラブルだと。それはまずい。ロビンズ博士は研究所に戻ったよ。絶対バレる、わら。ジェイシーバレーの様子はどうだ？なるほど、そうか、わかった。クルーソーリゾートとの関係はまだ
明らかになっていない。何かあればまた連絡してくれ。君はここで待っていて、あの人と話してくる。どこに隠れているんだ。明らかに隠れれてないよね。地下。スミスさん、電話聞いてしまったの。アシュレイ、クルソリゾートのことを話してたでしょ。は？マシューのパパの会社だよね。やっぱマシューのパパのこと知っているんだ。教えて。5年前の事件にパパは何か関係しているの。アシュレイ、あの子がマシューかい。マシューはパパを探しているの。マシューに伝えてくれ。早く家に帰れと。え？彼にはマイケル・クルーソを見つけることなどできはしない。それはエゴってやつだよ。アシュレイ、人魚の像のとこにいた人だね。ジョン・スミスって名前で5年前にここで起きた事件のことを調べてるって。思い出した。あの人見たことがある。パパのところに来ていた人だ。アシュレイ、あの人きっとパパのこと何か知ってるよ。早く追いかけなきゃ。魔獣が言っちゃった。僕調べれる。調べとこう。ホース、バケツ、穴が開いているバケツ、このバケツで水を汲んでみろみたいなものが。とりあえずこれだよね。ホースでちゅ、排水口、この中に入ったりしそうな。いつか アシュレイダッシュ。ちょっと早すぎるかもよ。 B ダッシュ、畑だ畑。ちょっとマップチェック。温室、シャーロットの家、納屋。まあ奥の方に行こう。入れる？入れないっつ。調べれないっつ。あ、いた。廃材とか武器にしないのかな。スミスさん見つかった？見つからなかった。取材してるって言ってたからきっとまた会えるさ。あの人きっとパパのこと知ってるよ。マシュのパパのこと聞き出そう。ここに来たことあるような気がする。ちょっとあんたたち、ザベスか。ザベスの空気。あら、全然違かった。クレアおばさんのクリームシチューみたいな。チーズケーキとか売ってた。ここはうちの庭だよ。勝手に入ってきてもらっちゃ困るね。ごめんなさい。こんなところで何してんだい。人探してたの。迷子になったの。迷子になんかならねえよ。人探してたの。人探してただって。人を探していて、サングラスをした男の人来ませんでしたか。グラさんの男。そんな男は来てないよ。分かったら人の匂いから出てっておくれ。僕のせいで怒られちゃった。そうだね。でも叱られても仕方ないよ。勝手に人の庭に入っちゃったんだもん。ピックケース見つかった？まだ探してない。じゃあ早く探しに行こう。この下り必要だったのかな。さっさとお帰り。さっさとお帰り。帰ろう。とりあえずまずはピックケースを探すのがいい。これも調べれるのか。水道がある。途方もない話だな。探すとなると、これなんだよな。これ以上
あったっぽい。私のピックケースだ。全然手が届かない。水を溜めるか。なるほどね。さっきホースあったね。ホース水で浮かしてくるのか。このホース結構長い。使えるかも。アイテム、ホース使う。ここホースをちょっとねっと。なんだこれ。これでもか。どっちだ回すの。こっちか。あー水が。ダメだ、穴が開いてる。マジか。ガムテープあったの覚えてんだけど、そこまでするか。パソコンの下にガムテープがあったの覚えてんだけどさ、多分それだよね。